いつもご視聴ありがとうございます。今回は恒例となりました10月制度逆ヘブ予想やっていきましょう。内容はこのようになっております。最新の日照金制限措置が発表され、最終日の制限措置が決定しました。先日公開していた停止狙い評価、こちらの結果を簡単に見ていきます。先日公開した制度クロス検討会、貸借全銘柄と4月期の裏銘柄の一部、こちらの銘柄をすべて予想し、実行価値はあるのかを評価していきます。あくまでも個人の予想につき、参考程度としてください。それでは行きましょう。事前に公開していました制度クロス検討会、こちらでは停止狙い評価としてこのように評価していました。最終日にかかる制限措置の結果、今回は停止銘柄出現せずとなりました。ほぼ想定内の結果で、検討会でも停止銘柄は少ないと見ておりました。注意喚起以上もかなり少なく、これはここ最近の下落基調で空売りがあまり入っていない、これも要因と見ています。需給状態は全体的に良好です。そのため攻めやすい地盤はありそう。ただ明日の全体相場次第で大きく下落するようなら、空売り優勢と見ることもできるため、かなり難しい勝負になりそうです。今のところは平時の相場を想定しています。逆ヘブ予想はあくまでも個人の予想なため、結果は保証いたしません。需給状態、制限措置、心理状態を軸に総合的な評価を行っております。それでは予想に移りましょう。評価基準です。通常評価は S 評価から E 評価まで。裏権利の銘柄につきましては、 N 評価を最も高い評価とし、 H 評価を最も低い評価としています。今回 S 評価指定の銘柄はありません。4月裏権利銘柄です。ヤーマンは需給状態が悪く見えます。しかし銘柄特性から安値を見込みます。1日保有戦略も有効ではないかと見ています。一株を4月に記録させていれば必要ありません。ニューティガレージ、需給状態は良さそうに見えます。そこまで出来高も膨らまない予想で、ゼロの可能性も十分にありそう。ただ銘柄特性から上振れの可能性も否定できず、中間までとしました。学上、評価 D としております。一般信用カバーとしての需要がありますが、需給状態はフラットでしょう。そこまでの高値を見込むほどではありませんが、現状では攻めるほどの旨味もまた感じない、そのように見えます。神戸物産、評価 C としております。一般信用で出てくる可能性も高い銘柄です。需給状態はフラットでしょう。時価総額も大きく、自己率は低い予想です。現状需給もそこまで悪くは見えないので、最悪制度でもといった形には見えます。中単元や2週単元は全く旨味はありません。あくまでも100株1単元の話になります。先週電業、評価 D としております。需給状態は普通でしょう。株式分割も入っていて安値の可能性もありそうですが、需給もそこまで目立たない中で、株価水準もやや低く、中間程度を見込んでいます。現状では積極的に攻めるほどではないでしょう。昨年よりは高値リスクとして低いと見ております。ギフト、評価 B としております。需給状態は良好に見えます。株式分割も入っていて、ここ最近の下落で買いを呼び込んでいるようにも見えます。潜在的な買いはそこそこありそうで、安値を狙える可能性が高いと判断しました。買い需要は大きそうで、思い切っての1日保有も面白いかもしれません。昨年同様の出来高程度を期待したいところでしょう。松園食品、評価 D としております。需給状態は良くないように見えます。株価自体は結構下がっていますが、それによって買い方を誘導しているようにも見えません。潜在的な買いはそこまでなさそうで、基本的には中間以上で決まる可能性が高いと見ています。最大損失は大したことがないので、場合によっては攻めるのもありかもしれません。ロックフィールド、評価 D としております。需給状態は良くないように見えます。株価は下落傾向ではありますが、それによって買いが集まっているようには見えず、潜在的な買いもそこまでない予想です。したがって安値の可能性も捨てきれませんが、中間もあり得ると考えていて、利回りが低いことからこの評価としております。出来高がそこまで膨らまないようなら、勝負できる可能性もあります。萩原工業、評価 C としております。
需給状態は良好に見えます。前回最高料率でした。しかし、警戒感はそれほど出ないと見ています。潜在買いはそれなりにありそうに見えるため、この評価としております。出来高がかなり膨らむようなら、高値寄りになっていくと見ています。以上。今回は、10月逆ヒブ予想。やっていきました。銘柄が少ないので、出来高次第で跳ねる可能性もなくはないですが、現状では、そこまで膨らまない予想です。最後まで見ていただき、ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。